こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。キララファンタジー始めていきましょう。おはよう。どうですか？まだ頑張ってるわね。組んで少し。ありがとうございます。すっごく助かりました。おお、私はいつまでこの格好でいるんだ。ありがとうです。とてもなんだこの大感謝抽選券っていうのは。まあいいや。今音がないのはですね、次々とキララファンタジア関連の BGM が、ブロックされているからです。ほぼ運営元っての音楽制作関係って言っていいのかなにブロックされてるんで、まあ、日本では見れなくなっています。なのでこのように BGM を消させていただいております。ご了承ください。その前に召喚だな。朝は鍵の手入れをして、あとは2017-8年復刻召喚。これもないね。開きますよ。どうだ？はしご出る。セクシーです。誰？ん？あるかな。じゃあ桜トリックの南しずくですか。それかな。見えた。お、一緒か。初登場ですね。お、また星4以上。おー、戦国かわいい。これはもう出てますね。終わりかな？まったく、みんな海だからってはしゃいじゃって。私は泳がずにビーチでのんびり。別に泳げないわけじゃないよ。そう、肌が弱いの。猪熊陽子、ナイトになったよ。よろしくね。他人から頼られるのには慣れてるんだ。すごかったです。次回も頑張ります。星5一つで星4二つだったら十分でしょう。思うはたちか。これは何でしょうね。ステップアップガチャか。抽選券ってなんだ。あ、これ何か終わった後に使うのかもしれないですね。見てみるか。全部で星5。
実は忘却のモーマでミリーナイトリメアをゲットしてます。そしてこれ雫ですね。これは別にイベントっていうわけじゃないのかな。キララファンタジア始まるみたい。私も頑張ろっと。戻ってきてくれたんだね。ちょっと心配しちゃった。強くなれた感じがする。すごい、五十嵐さんか。沼のメリーナイトメアよ。こことは違う世界、夢の住人なの。こいつだって見たっけ。ああ、まあこれからですね。私もメリーやみんなの力になりたいな。今回はこれじゃなくメインクエストを やろうと思います。そう、ちょうどいい具合にスタミナが2分の1ですね。七賢者神社、なんかすごい強い敵だな。考えて戦わないとやられちゃいますね。ただこの辺コルクの方が安定してそうだけど。でもいや、これじゃないな。火は水属性だからな。でも水属性は草属性に弱い。あ、草属、あ、いや、水属性でいいのか。水属性か、どっちかですね。要するに、これを、草属性から、水属性変えるといいかもしれないが、水属性がないんで、これ全部の星5か。これでぴったりですね。壁役が欲しいな。そう、意外と不足してるのは壁役の推し子なんですよね。彼女入れるとどうなる？見てみましょう。月属性から引っ張ってこよう。ハッカーかな。いや、私もついてっていいですか。おっと、質問されてます。
ヘドバン。なるほど。オーダー。おや、押してまいる。容赦はしませんよ。あ、そんなに強くないように見えるが、守りもしっかりしなきゃ。踏ん張りどころだな。これはそんなに強くない。正面突破でいきましょう。正直ここでスキル使うべきじゃないような。まだだ。ちょっとスキルは我慢しておきましょう。今のうちに貯めとこう。何が起こるかわからない。踏ん張りどころだな。ヤフン、痛いですよ。オッケー、次が問題。あー、でもそんな大したことなかったわ。正面突破でいきましょう。これは余裕でいきますね。今は我慢の時だね。てか、トクトン見てくれ。何かな、もう。おいしょっと。てか、コーヒーは。おい、間違えた、こっちだ。コーヒーはあったかな。似合いやすアップ。ヤフン。世界のために、私ができること。参ります、キラキラの思い出よ。しました。さあ、十何節も敵が現れる。でも進んでいきましょう。あ、これはもう全部月と光でやっちゃった方がいい。
これで82だからまだいけますね。これでぴったり100。しました。よーし、そんな問題。18節これは赤も入れるといいかもしれないですね。赤主体。このあたりかな。異様にスタミナ使ってる気がしますが。しんでも構わない。青は行きましょう。これで、これはきついな。4超える。これぴったり100ですね。こういきましょう。金色モザイクの世界か。敵が。どんどんインストイよ。これでどうですか。
構簡単にダメージ与えられますね。いくよ。あ、結構強い。正面突破できましょう。どうかな、効いたかな。私も頑張るから。世界のために私ができることを。参ります。キラキラの森よ。でもこれで強かった、結構強いボスが出てきそうですね。この半分以上削った。どうかな、彼女が弱いからな。弱い、防御力が高い。オッケー、レッチアアップ。いくよ。まだレベル3か。こうなったらチアパワーで行こう。おーすごい、チアパワー全滅。やったー、勝ちました。19節はバトルがない。想像以上に見事な金髪。忍とほのかが捕まっている。黄色モザイクがベースですからね、この章は。死刑せ宣告かな。お、結構一章一章が短いですね、このメインストーリーは。さあ、いよいよ終盤、まあ、もうちょっと早いか。このメンツで行ってみましょう。総力戦でないと勝てないね。準備できてるよ。早く行こうよ。うまくできるかな。強いな。とにかくボスクラスを先に倒すことが大事。あとはそんなに強くない。ほほう。頑張れみんな。みんなお前が頑張るよ。痛いですよ。取っておけば1個。さあボスクラスだ。ここは任せてください。 OK、 デマフかかった。倒した。 OK、 よーし、そんな問題。
パス様のお供。それ騙されるのか。さあこれで2人も救い出しましたね。スタミナまだまだ残ってる。やっぱりスタミナ2分の1はありがたい。水が中心だよな。よってこの辺りですね。つまり私もついてっていいですか。まだですね、お助けキャラを登板させる必要はないですが、そろそろこの辺から必要になってくるかな。今までのメインクエストの傾向だったら、あ、まだシノが捕まってんだ。テンポが早いですね。先輩らしいところ見せないと。いきなりかこの強いやつが出てくる。容赦はしませんよ。ん？何これ。まあ、デバフかかった。来て痛いですよ。おっしゃい。まず1体倒した。一体倒した。ここは貯めていきましょう。お、これで揃いましたね。容赦はしませんよ。まず倒しとく。そして私だって本気になるんだよ。行きまーす。どうしようもない。どうしようもない。どんだけ不幸なんだ。カツラつけろ。皆様ご一緒に参ります。お手元で素早いな。ギルドの血上がった。熟読してから出直してください。どこまで行ってるのかな。16節ぐらいまでは行った。今度はやったな。来て。
っと強力なやつが2体。皆様ご一緒に。早く蹴散らしていかないと。参ります。キラキラの重みを。残り1体になった。この技で勝負だ。普通の攻撃でよかった。まただ。気合を入れて、いざ。ほら、しっかりして。お願い、間に合って。どうしよう。くな。すげえ。あとは。しまった。お願い、間に合って。正面突破でいきましょう。大勝利です。お、ちょっと待ってくださいね。強化かな。あれ、なんか条件を満たしてないからパワーアップできないのか。星結晶がない。どうだ、私だって成長だよ。突破、むしろ進化しないといけないのか。あ、進化もできない。進化してるのに。しっかり練習すれば。ふわ、ありがとう。助かった。また抽選券をゲット。続きですね。行ってみましょう。メインのストーリーが見えないな。気合を入れて、いざ。しつこいよ、あっち行け。やっ、とまだ。よいしょ。えい、足が悪いな。ここだ。月がいないですからね。容赦はしませんよ。硬いな。私にちょいと任せてよ。参ります。キラキラの思い出よ。うわぁ、今様キラキラの春で鍵のつぶしゃいにくさいやに。またお願いしましょう。一回で倒してしまった。バッチリブーンですね。強い。さあ、物語は進むか。
金髪。金髪に反応する神社。ん？スイッチ？いや。おっと、ぎゅ。ランプ。24節か。もう純粋にこのメンバーで戦う必要がある。月で行ってみましょう。シャロックは20か。結構いないんですよね、こう考えると。月属性でぴったりなのが、ほんとヒューが緑に絞られてくるわけか。よーし、行くぞー。緊張してきちゃった。悪さは許しませんよ。この技で勝負だ。短期決戦目論んでいきましょう。今は我慢の時だね。属性浴びたくないですからね、ここへ来て。オッケー。一回使っちゃいましょう。世界のために私ができること参ります。キラキラの思い出よ。これ一体ここだ。さあ、これでああ、ボスクラス来た。私もやりますから。お、金縛り、当たった。これを使えばいいんだよ。今は我慢の時だね。ここまでです。デバフかな。行くよ、みんなもお願い。ボスクになった時が問題ですが。なら余裕でしょう。力で押し切りました。金縛りは結構強力だな。ボスキャラ相手には強いですね。25節、いよいよ終盤か。土属性なんで草属性が中心になります。このメンツかな。でも土属性は弱くはないけど、あ、風属性がいいよな。風属性のコン。それでは行ってまいります。やってやるです。きっと大丈夫。アズニアは打たれ弱いですからね。攻撃する前にやってしまいたい。痛い。手加減しませんよ。まあ、当然そうなります。これでアズニアのペースが上がる。皆さんのやる気をアップします。守りもしっかりしなきゃ。健康一滴回復するんですね。めんどくさい。手
加減しませんよ。作ってみましょう。で、当然のこと。みんなと一緒ならできるよ。ちょっとだけ痛いのをお見舞いしますよ。ここまで順調ですね。さあ物語動くか。どんどん近づいてますね。お、近づいてきている。なんだろう。さあ帰れるのかどうか。これで全員集合です。まあもう一回できますね。水属性が良さそう。これかな。ただ草属性がいるんでこれを変えなければなりません。こうかな。入れ替えましょう。シマリン、今日はみんなでお出かけだね。天国、ここは天国ですか。おー、なんだろう。いよいよ終盤戦かな。あれ？ボイスがない。押しちゃったー。おーっと。黒門来た。案の定。それマッチってみ、うまくできるかな。よいしょ。今までの敵と結構違って強いかも。攻撃でも良かったかも。来て
と大丈夫。きてぃ、きてぃ、きてやるしかない。倒した。来てや。行くよ。やるしかない。来てや。どうかな。聞いたかな。あ、急にクリティカル来て。ちょっとどっちか倒しておきたい。回復できる人いるの？いない。さらに投入しましょう。はあ、やるか。覚悟はないか。ゆるくないやつ、行ってみるか。わかりました。よし、勝った。今回は危なかった。クエスト10回クリアとなりました。すみません、助かっちゃった。ね、アマウさんの従業員にならない？なんてね。ゼロシンガー嬉しい。3周年だから33なんだ。朝は鍵の手入れをして、あとは土曜日明けで、今回はメインクエスト、金色パニックノーマル、やっていきました。次回でおそらく最後かな。ここをクリアするとですね、いろいろ世界が広がったり、里がより拡張できるようになるので、しっかりクリアしていきたいと思います。次回もお楽しみに。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載します。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。